すごい。さっきより全然でかいです。顎もほら、油断できないですね。昆虫採集いきます。お、ライトトラップで。ライトトラップ、はい、お願いします。じゃあこの上のでっかいライトとちっちゃいライト。あ、出てきた。ミラクルですよ。すごい。ここですかね。コクワオス。おー、すげえ。コクワのオス。お、すごい。これこれ。おお、本当だ。めっちゃな、飛び始めましたね。そうですね。今ちょうど9時ぐらいなんですけど。前のが取れてからそんなに空いてないですよね。はい。すごいな、なんかいろんな種類のガとかがいますね。あ、背中にガ止まってますよ。え、でかいやつですか。はい、大丈夫なやつ。まあ大丈夫でしょう。大丈夫です。はい。なんか落ちたらしいんですけど。あ、ついた。あ、いた。え、これ？すげえ。え、これ？ミヤマメス。でもまあ飛んでんのは、飛んでんのはあれだよ。ミヤマメスが、虫たちもめっちゃ増えて、うん。ちょっと活発になってる感じがしますね。増えましたね、かなり。こっからで雨もだいぶ降ってきたんですよ。うん、そうだから雨が先か、ミヤマが先か。いや、雨はもう降ってんすよ。だからどっちが先に降ってくるかですね。いや、雨はもう降ってます。ミヤマシャワーか、はい、まあ、自然界シャワーか。自然界シャワーです。どっちか。自然界シャワーです。どっちか。折れねえな、おい。帰るんで。あ、マジですか。これを写真撮るなら撮ってもらえる。あ、おいでます。そうなんだ。田中くんボックスの田中さんが、田中くんボックスが帰っちゃうみたいなんで。田中くんが帰るんですか。田中くんボックスありきみたいな。これ田中くん、田中くんが一回もう帰っちゃうから、このボックスが使えないので、はい、ボックス変更で、はい、これちなみにこれは持って帰るんですか。いや、持って帰らないです。この逃がす感じになるんですかね。逃がすか、まあどうするかは。ああ、なるほど。一旦じゃあ何かに入れて。あ、一回じゃあ僕のケースあげます。いいですか。ちょっと一旦入れさせてもらいます。移します。そう、ボクボックスに。ボクボックス。これ最後は基本的には逃がしてるんですか。逃がすのと、はい、店に持ってくる。あ、サイズとかによっては。うん。でも最初のやつはみんな持って帰るかな。あ、なるほど。うん。あと行くメンバーにも。はい。全部面倒くさいから全部逃がしてちゃうっていうのもあるし。なんか最初のこのメスやっぱでかいよ。うん。確かにこれか。重機にいたやつですか。重機にいた、しれっといたやつ結構でかい。めちゃくちゃ喧嘩してる。結構取れてるんですね、実は。ミヤマのメスが13、4、5、6か。あ、じゃあ、いいっすよ、ガに驚いたな、じゃなく一回ちょっと見守りボックスに移させてもらいました。はい。じゃあすいません、ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとまた神奈川でよろしくお願いします。はい、お疲れ様です。じゃあちょっともうちょい待ってみましょうか。はい、鈴木さん、はい、店長から教えてもらったんですけど、はい、今ミヤマが木についてるらしい。おお、すげえ。ミヤマ、すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。めちゃくちゃついてる。めっちゃでかいですね、しかも。ええ、でかっ。さっきより全然でかいです。顎もほら、おすげえ、飛んできてたんだ。大きい。大きいですね。うん、何ミリこれ。でかくない。 手のひらとかな。手でかいからちっちゃく見えるんですよ。でっかいですね、でも。60は余裕で超えてますよ。65ぐらいかな。まあインパクトで言ったら70ありそうな気するけど、そんなことは絶対ないんです。すごいですね。ちょ、これもじゃあ、はい、田中くんボックス、改め見守りボックスに入れていきましょうか。はい、ここはなんか木にまたついてるやつあったらしいです。またですか。はい、でこれもライトに飛んできました。あ、本当ですか。本当ですかって。疲れないでよ。でこれどういうことですか。これライトに。いや、この網がライトに飛んできました。びっくりしました。ボケてたんかい。はい、あんま野暮だから言わないで。ボケてたんかい。スタッフさんが貸してくれました。結構上の方ですかね。金もくっついてくるんですね。うん、結構飛んでくるんですね。あ、ちょっと落ちたかもしれないですね。なるほど。前回この網使ってバリバリに取りまくったんで。あ、そうなんですね。はい、2人とも逆
たいについてることはあるんで。あ、ちょっと木も見渡してみましょうか。ついてる可能性があるので、はい、鈴木さんももうガニは慣れました？いや、慣れないですよいや、ガニは慣れましょう。今日の目標、いや、こんな終盤に目標言うことありますだからもう別に樹液に、はい、なんか樹液を舐めに来たとかじゃなくて光に向かって飛んできて、うん、こっちについたパターンもあるから、はい、ほんとなんてことない木についてたりする可能性もあるかもしれない。あ、さっき言ってたようなそのいい木とかじゃなくても、はい、さっきの宮間もあんなとこにいたわけですから。あれもちょっとね、はい、不自然なぐらい綺麗にいましたね。そう、すごかったですね、うん、もしかして僕らが来るまであそこに置いててくれたのか。いや、じゃあダメでしょちょ、見てみ、宮間メスいました。ほら、もう ガニまみれて。あー、びっくりした。あ、あそこにもいる、あそこにも。あ、すごい。うわー、テニーガガ。オッケーオッケー。レディーガガみたいになってましたよテニーガガって言ってないですよ言ってましたよ。ミヤマメス2匹ゲット。すごい、一気に、はい、一挙に2匹。すごいな、どんどん増えてきましたね。オスも2匹か。ここからね、オスなんかバッと飛んできたらテンション上がりますね。ありますね。メスでも、そう、メスでも十分だけど、うん、やっぱこのライトトラップ自体がほぼ初なんで、はい、あ、やる、危ね、ちょっと待って、こんな感じで飛んでくるんだっていうの自体が分かれて嬉しい、うんうん、驚きがいっぱいですね、はい、不意に来ますね、マジで不意に来ますね。だから油断できないですね、うん、まあ、また数は後々楽しみにしててください、はい、鈴木さん、はい、赤足飛んできたらしいです。赤足、はい、赤足ってなんすか。赤足のメスらしいです。赤足のメス、おお、どれですか。すごい、赤足、これです。おお、後ろ見たら、あ、でかいですね。こう足が赤いんですよ。わかるかな。あ、赤いですね、はい、根元が。そうです、そうです、はいはい、すげえ、赤足のメス。3種類目か、だから。あ、コクアミヤ、まあ、コクアミヤマ、赤足のオスも見れたら最高っすね。ああ、いいですね。すげえ、うわうわうわ、なんかついた。ちょっと入れていきましょうか。はい、あの、ここめちゃくちゃがすごいんですけど、はい、ここにミヤマのメス、あ、ありました、ミヤマのメス。はい、はい、えっとすごいな、メスいっぱいいますね。ね、メスもう2桁いってんじゃん。うん、でもここもちょっと見てください、すごい、もう何種類のガがいるか分かんない。すごいわ、セミもいますよ、真ん中に。セミ、あ、本当だ、セミいる。あ、ここにもセミいる。本当だ。これは何になるの？ん？つくつく帽子になるんですか？ミンミンかな？ミンミン？あ、これミンミンゼルか。わかんないですけど。でもこれ少ない方らしいっすよ。あ、なるほど。ちょ、またライトつけてないじゃないですか。ライト大事なんですって。野球もそうですけど。なるほど。イチローですからね。あ、そのライトじゃないでしょ、だから。野球、実際ライトあるからややこしいんですよ。待って。元気だな、しっかりして。嘘は、まっすぐはないけど、嘘は薄くて弱いなと思って。あ、すごい、楽しすぎる。これは、3日ぐらい飯食わなくても生きていけそうなぐらい欲が、なんか全部もう欲が、はい、あ、三大欲求が、はい、これで満たされる。満たされてる。無理だよ。鈴木さん疲れてきてますよ。当たり前でしょ。うわ、虫だ。虫だみたいに言うのじゃあ鈴木さんの顔も撮っとくか一応。いや、いいですよ。鈴木さんです。はい、どうですか、虫ライトトラップ。もう貴重な経験ですよ。はい、こんなにないですからね。はい、すご
いやでも、はい、いっぱいのクワガタが見れる。あの三森さんの顔にぶつかったやつが一番興奮しましたね。取れてないんですけど。あ、でも言ってはいるでしょ。まあ言ってはいるけど、ぶつかってその後めちゃくちゃでかかったな。興奮しました、ね、あれすごかったっすね、うん、取ってたかったっすね。いや確かに見てはいたんですよ僕。しゃあないよな。うん、まあまあまあ持ってるなと思いましたね。しかった。まあまあでも鈴木さんも楽しんでる感じで、はい、よかった。ぜひ。あれ、あ、なんかいる。あ、なんかついてる。取ってください、うん、いや、ちょ、取ってください。その取ってマスクついてたのはマスク。いや選ばれたのは綾鷹みたいに言っちゃって。いやいや本当に言っちゃってって、なんだよ。なんだよ本当にビビった俺損したじゃないか。ちょっともうちょっと、はい、今もう10時ぐらいになるんで、はい、オスみたいですね最後ね。最後オスで締めたいですね、うん、いきましょう、はい、じゃあちょっと張り切っていこう。レッツゴー。オス。いやいや。ちょっと張り切ったらめちゃくちゃ寒かったですね。いやもういいっすよ鈴木さん、はい、ついに宮間メスオス飛んできました。あーついに、うん、カメラどこ行ったで手こずるのやめてください。めちゃくちゃ立派な。わー大きい。かっこいい。めっちゃ綺麗ですね顎とか。やっぱ顎？え、どこが顎？ハサミ、ハサミです。あーハサミ。ちょっと待って、すごいすごい、なんか勇ましいですね、はいはい、あーでもオスオスしいですねやっぱ。いや、その肉みたいに言わないで。おお、すごい、あの、すごい。これで、ありがとうございます。ずっと手前だったから、これで撮れてるかもしれない。映ってたら最高ですね。お、また来てるって。何鈴木さん、はい、ちょっと、痛い。また来てるらしいです。あ、あれか。お、すごい、オスオス。今度はちょっと小柄な。お、すごいすごい、飛び始めましたよ。あ、綺麗。うん、あ、綺麗。いや、すごい。背中からなんか出てるんですね。これ羽です。だから飛んできて、最初これ、だからうまく畳んでいくんですよ、よく。すごい。すごいですね。急にオスが。ねえ、こっからちょっとオス来るかもしれないですね。うん、いや、すげえ。すごいですね。うん、これでもやっぱ少ない方ですね、うん、すごいな。めちゃめちゃ取れてるように思いますけどね。ねえ、ちょっと飛ばないかだけで。飛んだ後言っても遅くないですか。飛びそうとか分かるんですか。はい、準備するんで。今日黒米さんと行ってたんです。大体黒米さん、いや、すごいな。こいつ、ほんとでかいですね。でかいですね。木についてたやつですよね。いや、木についてたやつ。あ、木についてたやつ。こっちが飛んできたやつ。でも、ちょっと時刻、10時、ちょっと回ったぐらいなんですけど。はい、虫がすごいです、ま。ここで僕らは上がらせてもらおうかな。はい。だいたい3時間ぐらい。うん。でも結果、ちょっと見づらいんですけど。はい。こんな感じで。おお。はい。すごいですよ。もうこれ全部ミヤマで、はいはいはい、ミヤマオスが4頭。これ結構でかいですよね。でかい。で、こっちもさらに、はい、まあ、ミヤマミヤマ、うん、コクワコク、コクワオスオスメス、はい、で、アカアシメスコクワメスで、コクワメス、はい、で、これもミヤマですね。ミヤマのメスで、コクワのオス、はい、これもコクワオスメス、うん、これもミヤマのメス。めちゃめちゃ取れました、ね、めちゃくちゃ取れてますね。だからちょっと何が何種類とかは結構数えるの大変なぐらい、はい、こうですね。こんな感じで。おお、すごい数ですけどね。すごいですよね、うん、ちょっと近くでぜひこうやって舐めてください。こういう感じですか。ああ、そう、すごくない？壮観ですね。これでかいな。でかいっすよね、これ、うん、樹液に飛んできたやつ。これ一番でかいっすね、多分、はい、70近くあんじゃん、本当に。すごい、すごいですね。こんな感じで、はい、結果的に数で言えば、はい、これが10でしょ。10の、うん、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、
23か。おお。23匹取れました。はい、素晴らしい。で、多分最後取れたっぽいんですけど、はい、だから24ぐらい。はい、3時間で20ちょい、うん、飛んできたっていうので、はい、だ多分まあ僕からしたらめっちゃ多いんですけど、うん、これ相当少ないらしいです。あ、そうなんですね。やっぱ条件的に雨が降ってきたりとか、はい、ちょっとその霧がかってたりとかで、うん、それでもそうだから普段はこれの倍以上取れるらしいんですけど、これでだからまあ多分この中からまあサイズ、まあ、場合によってはそのショップに、はい、持って帰ったりするけども、うん、まあ、基本は逃がしてみたいな、はい、で他はまあショップで販売しないのは逃がしてっていう感じらしいんで、なるほど、はい、でまあ多分山口店長、あ、まあ一回ちょっと挨拶行きますか。はい、あ、店長さん、お疲れです。お疲れ様でした。すいません、ちょっと僕ら上がらせてもらうんですけど。わかりました。で、これからあとどれぐらいやられるんですか。あとやるとしたら1時間、はい、1時間ぐらい、はい、そうかな。今日この天気だから粘っても多分11時ぐらいで、はい、うん、おしまいだろうから。なるほど、まあ、11時ぐらいで、まあ、まあピークは過ぎるっていう。そうだね、もう12時、本来12時過ぎちゃったらもうダメだから、はい、まあそれぐらいかな、片付け、はい、今日は。これでじゃあその今日取れたやつもショップで多少販売予定とかあるんですか。販売します。あ、おお、なんでぜひ、はい、シーズン一発目だけは販売します、はい、ああ、なるほ ど、 なるほど、そういうのがあるみたいなので、よかったら、はい、今日映ってたやつがいるかもしれないんで、あ、いいですね、遊びに行ってみてください。概要欄に載せとくんで、はい、お店の方のツイッターの方を、はい、まあ、そんな感じで、はい、あ、ちなみにこれほとんど僕取れてないんですけど、はい、多分メスちょっと見つけたぐらいなんですけど、はい、大活躍でした、はい、いや本当ですか、はい、もうこれ優しい、はい、これ僕が言わしてたんで台本用意してたんで、これいや言っちゃダメでしょ、はい、どうしたら言っちゃダメでしょ、だって本当に作ってるみたいな、はい、まあそんな感じで、はい、ちょライトトラップ初体験だったんですけど、めちゃくちゃ楽しかったんで。楽しかったです、はい、皆さんもなんかタイミングがあったらやってみてください、はいはい、ということで本日の動画以上です、はい、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。質問コーナーです。課長さんです。お願いします。お願いします。はい、じゃあ早速よろしいでしょうか。はい、はい、全部で今回3つあります。3つ、ありがとうございます。1つ目いきます。はい、三森くんの家ってお金持ちなのかな。はい、コメントで教えてほしいです。はい、コメントでは教えなかったですすいません。質問コーナーというね、はい、場で、まあ返信はしないんで基本的に、うんうんうん、まあ質問として捉えさせてもらいましたけど、お金持ちではないと思います。別に、あ、お金持ちではないです。ああ、そうなんだ。生活、今思い出してますけど、うん、全然余裕で社宅だったし、うんうんうん、社宅だから金持ちじゃないかって言われたらそうじゃないかもしれないし、うん、お金持ちの定義って人によって違うんで何とも言えないんですけど、うん、まあその、なんだろう、不自由はなく育ててもらいましたね。ああ、うん、本当にそうだよね、はい、野球とかも僕やらせてもらって、うん、で、まあバットとかも買ってもらったりとか、うん、バッティングローブとかスパイクとかも買ってもらったりとかしてましたし、うん、毎日飯も食べさせてくれてたし、はいはいはい、まあ、洗濯物とかも毎日やってくれてたんで、うん、まあ、不自由は全くなかったですね。でやっぱ、まあ、まあ末っ子っていうのもあって結構、まあなんだろう、姉ちゃんとかからも、すごい世話してもらってたんで僕、うん、動物とかもすごい欲しい種類とか、まあ、買ってくれたりもしてたんで、うん、だからまあ不自由なく育ててもらってだけど、うん、その金持ちかって言われたら全然違うかなっていう印象です僕は。あ、はい、金持ちってもうまあまあ本当の金持ちはそうだもんな。僕の中の金持ちってやっぱもうなんだろう、その漫画とかでよく見るような、うん、あのいないって、いや花丸くんみたいなことでしょ。はい、ちーまる子さん。あ、でも花丸くんとはちょっと違う、リアルななんかブラックカード持たせてもらってるみたいな感じ、うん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 、そう、もうクレジットで好きなもん買いなさいみたいな、うん、あれのイメージなんで。そう、まあだからお金持ちではなかったですけど、まあなんだろう、別に両親共働きで、うん、2人とも結構ちゃんと働いてたんで、うんうん、そのパートでとかでもなく、2人ともまあちゃんとした仕事やってたから、まあただプライベートすぎるんでこれ以上あんま言えないんですけど、うん、そうだからまあ金持ちではなかったかな。金持ちだったらよかったかな。いや、まあでもそうだけどな、その、自分の周りが結構汚いやつらというか、はい、貧乏な人多いからな、はいはい、だからその健康食みたいなの届くじゃん。あ、はいはい、あれはびっくりしたから。あ、まあ、あれはね、ちょっと
気使ってくれてね。そうだよね、気使うっていうか大輔のことだからこういう時も外出るだろうみたいな感じで、うんうんうん、優しいからね思われてたんでしょうね、うん、全然出なかったですけどね、うん、確かに それもあったんで、うん、まあでも優しいですね、うんうん、まあでもなんかね、その稼いでてバッて一気に使うタイプであるよね。あ、僕はそうですね、うん、だから多分その一瞬だけを見たら、ね、あれがもうアベレージだと思って、はい、でも僕マジで動画以外でほぼ使ってないですからね。まあ服で使ったりはありますけど服もほんと半年に1回ぐらいしか買わないんで、うん、だから多分使ってる風に見えるのはあるかもしれないですね。あ、ようにうんうんうんってのはあるかな。僕もだから知らない部分はたくさんあるかもな、うん、母親、父親がどれぐらい持ってるとか別に僕らが知る必要ない部分なんで、うん、それはね、いずれ、まあ、まあそんなに考えたくもない部分ではあるけども、うん、そこはもう遺言とかでそういうのは述べてくれる部分だから、うん、別に俺らがこうぐいぐい聞くような場所でもないんで、はい、ただ育ててくれただけでね、なんだろう、感謝な部分はあるから別に、お金持ちかどうかは気にしたことなかったですけども、うん、多分おそらくお金持ちっていう家系ではないと思います。なんで、まあ、コメントでは教えれなかったですけども、はいはい、そういう感じの回答になります、うん、はい、一緒にお金いっぱい稼ぎましょうブリードじゃない今日は、はい、二つ目、はい、マット冷凍はしてますか。してます。お、基本はしてますね。基本的には N マットも U マットも、産卵一番も、うん、まあ、もちろんラッシュマットとか基本的にはマットは冷凍はしてますね。お、はい、やっぱ雑虫処理っていう部分でした方がいいかなっていうのでしてますけど、はいはいはい、やっぱマットを冷凍すると解凍した時にどうしてもちょっと多少劣化するのかなっていう印象もあるんで、うん、するタイミングとかは気にしてますかね。うん、して解凍して、結構長期間置いてると他のより劣化早い印象なんで。あ、そうなんだ。はい、どうしても水分を解凍した後水分が中に固まって溶けた水分がなんだろうマットに浸透してマットの水分が増えて多分それから多分なんだろうバクテリアとかが活発になってちょっと土がドロッとしちゃうというか、はい、ってなるんで、だからまあ乾燥してる状態の方が間違いなくそのマットの状態維持率は高いと思うんで、だから解凍するタイミングとか冷凍するタイミングは気にしつつ基本的に冷凍はしてます。あ、はい、そんな感じですね、はいはい、一緒にブリード頑張りましょう。はい、最後です、はい、宛先質問コーナーですが、はい、成虫の餌でバナナチャンスってしますか、うん、私は通常格安の黒糖ゼリーですがペアリング時期前後でバナナ使います。理由は黒糖ゼリーとバナナを同じ場所に置いておくと初め黒糖から必ずバナナに移行します。三森さんはバナナ使いますか。使わないですね、僕は。おー、うん、この、俺、バナナチャンスってのを知らなくて。あ、知らないですか。知らない、これ知らない、そういう番組。僕も知らないんですよ。すげえホッとした悔しいじゃん、そのね、カブトクワガタやってないで言うのは虫やってて、この言葉知らんて。いや、だからわかんない当たり前のことなんかな。バナナチャンス初めて聞きましたなんだろうな、なんかパチンコなんかなと思ってたけどなんかモンキーターンとかなんかそういうのでまあなんだろうね、それは分かんないけど、まあ、質問で言ったらバナナ使いますかっていう部分なんで、はい、でもバナナはやっぱどうしても栄養価はめっちゃあるって聞きますよね。やっぱ産卵前産卵中とか、うん、産卵後に与えるっていうのはめっちゃ聞くんですけど、はい、僕は使ったことないですね。あ、そう、まあ結構もうゼリーに信頼してる部分もあるんで、なんだろう、まあ使ってないから何とも言えないけども、うん、まあ、DDA さんのその2種類のゼリーっていうので、まあ別に、はい、まあ、結果的にも出てる部分もあるんで、うんうんうん、バナナじゃなくてもいいのかなっていう印象ですかね。で、あとはまあバナナも多分なんだ、そのゼリー的な受け皿的なの入れれば、うん、そんな汚くならないんでしょうけど、うん、ゼリー以上にマットが汚くなるんじゃないかっていう部分があって、あ、僕個人的にちょっと敬遠してるっていうのはありますね。なるほど。そう、だからどれくらいバナナの方がすごいのかっていうのをぜひこのコメント、あの質問コーナー見てくださってる方とかいたら、教えてくれたら嬉しいですね。だから今のところ僕の中で
その DDA さんの、はい、昆虫ゼリー結構だいぶ信頼してるので、うん、はい、それ基本的にそれ一択で常にやってるっていう感じです。おお、はい、なんでまあバナナチャンスは、うん、やってないってことかな、うん、多分、はい、バナナフチャンスですね。フチャンス分かんないですけど、ノーチャンスとかじゃない、はい、フチャンスなんだ。そう、あとまあバナナをね買うっていうの結構僕の中で大変な作業なんですよ。作業って、いや売ってるって、コンビニとかで売ってるのたまにあるけど、うん、売ってないとこの方が多くないですか。あー、まあでもそっか、そう、近くにスーパーとかないし、うん、僕全部コンビニで済ませるんで、その帰ってくる時間が終電なんで、うん、はい、そう、空いてないんですよスーパーって、うん、だからバナナ買うタイミングが難しいというか。あー、そう、さすがにバナナ先にスーパーで買って、うん、なんだろう、その言ったら仕事、うん、中常にバナナ持ってたらやばいやつじゃないですか。縁起も悪いし滑りやすいっていう。ああ、まあそっか、はい、お笑いやってるかな。そう、だからやっぱまあスーパーに行く時間っていう時に僕空いてる時間に帰ってくることがあんまないんで、うん、そう、だからバナナと触れ合う機会もあんまないからバナナチャンスできずにいるっていうのもあるかもしれないですね。ああ、はい、なんでぜひあのちょっとバナナどれくらい違いますよみたいな、うん、確かに絶対食いつきはバナナの方がいいんで。あ、そうなんだ、うん、その特に黒糖ゼリーとか、うん、と、まあ、バナナを横に置いたらバナナの方に食いつくっていうのは絶対あるんで。え、でもこれなんか見ると、うん、黒糖行ってからバナナ行くって書いてある。やっぱ匂いは黒糖の方が強いですもんね絶対。あ、そういうことか。うん、多分そういうことだと思います。おー、でももう栄養価の部分で言ったら絶対バナナの方が高いはずなんで、うん、だからまあ多分バナナは大事だと思いますね。はい、はい、なんで、ぜひ引き続きよかったらコメントで教えてくれたら嬉しいです。お願いします、はい、一緒にブリート頑張りましょう。はい、ありがとうございます。以上です。あー、すごかったですね。うん、すごかった。中身が濃い。本当だな。いやー、まあマットレートとかも確かにあんま答える機会なかったですもんね。うんうんうん。で、バナナもね多分結構使ってる人多いんじゃないかな、バナナ。そうだな、うん、で、俺んちの家もお金持ちかどうかっていうのをちゃんと考えたことなかったんで、うん、そう、不自由なく過ごせてるなぐらいの感じだったから改めて考えさせてもらえて嬉しいですね。うん、うん、やっぱお金持ちになりたいですね。まあそうだよな、はい、この生活じゃ無理でしょうけど確かに。まあでもね、楽しいことやりながら不自由なく生きれたら最高ですからね、うん、はい、そこを目指して頑張っていきましょう。はい、はい、なんでまあいろんな質問もお待ちしてますんで、引き続き、コメント YouTube の方のコメントで、よかったら質問もお待ちしております。そんな感じで、今回の動画も長々とご視聴いただきありがとうございました。